ねえ、どんな気分？小娘と侮ったこと、後悔した？これからはちゃんと私の言うことを聞いて、何でも喜んで従うのよ。逆らったらまた叩きのめしてやるんだから。何よ、誰もいないじゃない。まあいいわ、城は取り戻したんだもの。手下はまた狩りに行けばいいわ。そういうのも面白いわよね。ね、おじい様。